こんにちは、ピクチャラシクです。ご覧いただきましてどうもありがとうございます。よろしくお願いします。今回はですね、ネイティブ柄シリーズっていうのをやってみたいと思います。よろしくお願いします。ネイティブ柄といってもですね、いろいろ幅広いと思いますけれども、私なりにネイティブ柄の範囲内に加えたのがこの3つですね。こちらの一番左はですね、幾何柄のような感じで綺麗なんですよね。すごいかすりみたいな、なんかシャシャってなっていて、ジャカードなんですね。これはですね、マスクの時のなんか卸売りの動画の時に出てきたと思うんですけど、もともとちょっと多めにあってですね、裁断後になんかマスクをね、作る話が、企画が出たので、もう余るっていうことがね、分かっていたんですね。なのでこれをちょっと一部マスクに使ったので、ちょっと見覚えがある方はあるかもしれませんね。こちらはね、ジャカードという名前の、単純な名前の、その名前しかついてないんですけど、綿 100% になります。よくあるデニム類でダンガリーっていうのがあると思うんですけど、あれに近いかなと思うんですけどね。ダンガリーという名前は使っていませんでした。次、こちらですね。これが見た感じ、なんかいかにも硬そうなキャンパス地みたいな感じだなと思うんですけど、実際そうですね、キャンパス地っぽい感じがしますね。でもね、綿 100% なんですけれども、実はですね、日本製じゃないんですね。ネパール製なんですね。こんなのもいいんじゃないかと思ってみました。なんかこのネパール製ということで、とてもなんかエスニックな感じがすごくある柄だなと思います。なんか日本人が描くような花柄っていうのとちょっと違いますね。なんかもしかしたら、その身近にある草花がこういうのが咲いているのかななんて思ったりします。すごくいいですよね。このまた赤が朱色っぽい赤なんですよ。ここがまたね、魅力で、もう本当に、なんていうのかな、私が普段作るエレガントな感じとちょっと違う、カジュアル感がものすごくあるのがまた魅力だなって思いますね。で、ネパールプリントという名前しかついてないんですけどね。ネパール、なんか単純ですね。まあ、プリントものですね、さっきの柄ね。そしてこちら最後ですね。これ、ジャカードです。こちらの名前は、単純なジャカードしかついてないんですけど、ジャカードって幅広いですよね。これがなんか、いわゆる、ネイティブ柄っていう柄には、なんかイメージにぴったり、一番ぴったりな感じな、風にはなるんですけどね。このなんかインディゴ色の、ブルーとグリーンとオレンジのね、混ぜ合わせ方がすごくいいなと思って、マルチカラーになってて素敵だなと思いました。で、今回このね、形、雨蓋巾着紐リュックなんていう、簡易リュックシリーズっていうところで前やったこのピンクの花柄で作ったんですけど、こちらはですね、こちらのこの同じ形をですね、今回全部この形で作っていきたいと思いますね。ざっくりしたリュックで、カジュアルな感じで、いい感じで、なんか軽やかに仕上がったらいいなって思ってます。それで、最初ですね、ちょっと これ最初映しちゃったんで、もうこれでいくんですけど、最初は、もともとそのマスクを作る前は、これね、こういう風に、表地も裏地もこれでいくつもりだったんですよね。結構たくさんあったから。もしくは、裏地の部分だけ、裏側、裏面使っちゃったらどうだろう、素敵だなとかも思いながら、変化があってですね、表地とちょっと違った感じに見えるから、いいなと思いながらいたんですけど、ちょうどその、まだ裁断した後ですね、後かな、うん、その後ですね、裁断した後に、裏地を、裁断した後にマスクの話だったので、まだ間に合うから、マスクの方に回したんですね。で、この、これありますよね。これね、名前がね、ちょっと不明なんですけど、私が調べたところが、まず調べると、裏地バーズアイっていうのじゃないかなと思います。バーズって、鳥のバーズの目、鳥の目のような折り目のバーズアイっていう記事があって、それじゃないかなと思うんですけど、ちょっと不明ですね。そして、さっきのこの、これは、キャンパス地みたいなネパール製は、これをね、組み合わせようと思います。裏地に。黒のね、ちょっとニットっぽい生地を持っていきたいと思います。これね、なんか硬そうなんですけど、横には伸びるんですよね、ネパールの生地がですね。で、このニットは、黒はやっぱりシンプルに、こういう場合はもう、新たな色使わずに、中に使われている色でシンプルにいくと、黒が一番なんか適してるかなと思いました。で、真ん中のやつはなんか、もやもやした感じが、このバーズアイ、糸、私が持ってる、このバーズアイ風のこの生地に合うし、で、結局、表、一番最初の幾何柄も、真ん中の、と同じバーズアイを裏地に使っていくって感じに共通で使うことに決めましたので、たくさんあったんですよ、このバーズアイの生地はですね。ということで、こういう組み合わせでやっていきたいと思いますね。ピクチャレスク。はい、それで裁断こんな感じでいたしましてね、
最初の柄が特になんですけど、ちょっと工夫した点があるので後でね、結果としてわかるんですけど、裁断を同じ位置で柄が出るようにしたということですね。ちょっとね安いお値段でご提供していくので、精一杯の綺麗ないい作りを無駄のない作りでいかにお安くやっていこうかっていう試みなんですよね、これね、このリュックって。なので結構頑張って綺麗には作るんだけれども、余計なものをねちょっとつけてないから調節機能がなかったりとかするんですよね、ショルダーの。だからいい具合の中間的な感じに長さをもう設定してやるとか、あとリュックのツーウェイ的な使い方ができなくてリュックだけとか、そういうとこですね、そういうのもちょっと一切最低限でリュックで使うんだと決めて使うバージョンっていうか、そういうの、それ代わりお安く入手できるのがちょっとありがたいって思ってもらうって感じの試みなんですよね。そういうリュックがあってもいいなと思うんですよ。リュックって結構年々複雑になってきて、お部屋がいくつかあったりするんだけども、部屋はもうほんとポケット一つ中についてるだけで、で、そうですね、外側にもついてない、中に一つだけついて鍵かなんかを入れる、ちっちゃなのがカードとか鍵が入れれる一つだけついてるって感じですかね。そんな単純な作りです。で、雨蓋もマジックテープでちょんって留めるだけで、あとは巾着紐の紐で横から結んで形が変えられるって感じで、ここまでついていれば十分に通営的な使い方にもなるんじゃないかと思います。形がちょっと変わるんですよね、紐によって。はい、という感じで、このね、ちょっとこれの記事にね、ちょっと私うんと思ったことがあってご紹介したいんですけれども、こういうね、ネパール製とかタイとか全部そうなんですけど、今までもうんと思ったんですけど、に普通縦横って生地が縦っての、引っ張るとね分かるんですけど、硬いんです。ている横は伸びるんです、ちょっとね緩いんですよ。そうすると縦横が、耳がある方が縦っていう感じで、日本の生地全部そうなんですけど、このネパール製とかタイの体勢とかのやつを見てみると反対なんですよね。横側がなんか横向き、耳がある方のに平行な向きが横向きって感じで、なんかちょっと複雑で日本の生地とは違うっていうところがね、ちょっとこれよかったらご参考にどうぞ。なのでそのように裁断しました。それでですね、今回ちょっとポイントのところ1つだけなんですけど、3つ同じ型を作るのでちょっと違うやり方になったんです、結果的にですね。なんかちょっと研究もあってですね、まだね定まってないんですけど、このバッテンありますよね、リュックが今回無駄のないってことで調節機能がないもんですから、金具もねつけないんですよ、もう挟み込んじゃうわけですね。金具あれつける意味は調節機能の兼ね合いで、結構そのタブつけて金具つけてって D カンつけてやるんですけど、調節機能なしだとね、その意味があまりなくてっていうのもあって、ないこともないんですけどね、調節機能ないなら挟み込んで縫い付けてしまっても同じことなんですね。ということで、こんな風にねバッテンで重ねるんですよ。そうすると先っぽのとこが横から見ると正方形みたいな感じに重ねますよね。そうすると V の字になりますよね、ちょうどね。V の字にしたところをハの字に開いて切りやすくなるので、このここがちょっとこんな感じでやるといいよっていう、挟み込んで作ってしまう場合ね、横に並べるよりも重ねてクロスさせて X みたいな字にした方が完全にやりやすくて固定されるみたいな感じですかね。動かない、やってる途中で動かなくなるので、もう縫い付けちゃってますからね、先に。なのでずれにくいからいいんですね。はい、それでちょっとここでショットで止めてみたんですけど、こういう風にね、今回のこれに関してはこういう風に表からボックス型を横に斜めにしたような感じで叩きつけました。ちょっとこれを一つ目やってみたんです。これ3つともね、全部やり方違うもんですから全部お見せしますね。これでいいのかどうかってことで、2つ目変えてやって、3つ目もまた変えてやったって感じですね。でもですね、外からね、叩きつけ、外と貫通してしまうから、外にどうしても出ますね、この場合ね。仕方がないです。だから、いかに綺麗にやるかっていう感じ。見えても飾りみたいな感じで見える感じにするにはっていうのの工夫で、一つ目はちょっと四角を横にしたようなダイヤ型ってことですね。この出来上がりのところ、これですね、ちょっとアップにしてみたんですけど、こういう風に二重線の縫いの線の下の方にちょっとダイヤ型で出てますよね。あんな感じで見えるわけですね。だから綺麗にやらなければ、一応視界に入る部分になっている。バンバン視界に入ってくる部分だってことですね。はい、これちょっと出来上がったやつ見てみますと、ここにね、来るんです。紐が、ショルダーがここに挟み込んでるんですね。隅、一番隅からちょっと離れたところですね。
今回のショルダーはジグザグのステッチを飾り的にかけて固定するのも兼ねてですね、デザイン的なものとこういう幾何柄的なものとか、今回のこのシリーズのこのネイティブ柄なんかにですね結構合ってくるかなと思ったんですよね。割とカクカクした感じが特徴なので、なんかこのギザギザのステッチいいかなと思いましたね。でここで何重かに固定してますね。このね、ここ大事ですよね。これ外れちゃったらね、何もショルダーの役割果たさなくなりますからね。頑丈になんだけど綺麗にやるということが工夫ですね。ちょっとまだこの時点でね、これにするかどうか定まらなかったので、2つ目ちょっと違うのいきますね。はい、2つ目はですね、もうちょっと他のところちょっと省略、この部分だけですけど、ここにまた来まして、ここ、こういう感じ、さっきと違いますよね。横長なんですよね。横長に信じ当てて、ちょっとやってみました。どんどんですね、最後の3つ目までいくに従って、どんどん生地がね分厚くなってくるんですよ、実はね。そういう順番で、一番最初のやつが一番薄かったんですけど、生地の薄いやつで、でも結局はね好みなんで関係ないんで、どれも同じ仕様で作るんですけど、やっぱりね作るとなると分厚いとね、ボコボコしてきたりするなっていうのは思いましたね。でこれこういう感じ、芯当てて、こういうふうに表から見ると横長の長方形みたいに見えるんです。なんかすっきりじゃないですか。これちょっとね、あんまり目立たない生地だからっていうのもあるんですけど、ごちゃごちゃしてですね、なんか埋まるんですよね、塗ったのが。なんだけど、まあ一応綺麗に出すためにっていう感じで、横に長い長方形ってこれもあるかなっていうふうに思いましたね。こんな感じの出来栄えで2つ目出来上がりました。すごい雰囲気ありますよね、このマルチカラー。すごいいいんですよね。オレンジとグリーンと紺がね混ざった感じのね、いかにもネイティブ柄っぽい感じのイメージからするとそうかなって私は思ったんですけど、じゃあ3つ目ですね。この3つ目はこんなやり方をしてみました。この部分ですね、この真ん中に1本だけ線が入った感じでね、シンプルに作ったやつですね。こんな感じの縫い方をしてたたきつけましたね。という感じで3種類ともですね、3つとも3手とも同じ形なんだけど、ここの部分がちょっとね変えてみて、じゃあどれがいいかってなるとですね、2番目がですね、なかなか感じが良くて安心できました。ピクチャレスク、はい、ではもう完成に至りまして、この3点ですね、同じ形なのにすごく雰囲気が違いますね。同じ、しかも同じシリーズなので同じような柄を選んだつもりなんだけれども、わかりません。私が意識してどこかでちょっと違う感じって思ってて、似たようなのチョイスしてないのももちろんあるんですけれどもね。でこういう感じで、一つのね1点目のじゃあ見どころはどこかっていうと、この柄合わせがね、なんか対照的になんかした感じ、柄つなげるようにしたんじゃなくて対照に分かれるっていうこともあるんですよね。もっと生地たくさんいるんですよ、柄がつながるようにすると。一つの柄をつながる、一つ、二つの萩の部分でも同じ柄につながるというよりは、対象になることですっきり見えるという感じかな。で、この二つ目はですね、こんな感じのね、面白いですよね。これすごい、雰囲気があるなと思ったんですけど、最近マルチカラーでも、紺ってね、結構単純だ、シンプルで地味なんですけど、なんかオレンジやグリーンと合わせるとこんなに綺麗なんだっていうのがね、この二つのところ、やつで。リュックでそう思いますね。ところどころに明るい赤いような色が入ってるといいものですよね。で裏地もすごくマッチしていて、ね、こんな感じで、ただ裏地もそこそこの厚みがあるもんですからね、この2つ目から急になんか分厚くなったなって感じがね塗っていてしましたね。で3つ目は極めつけですよね。もうキャンパス地みたいな感じで、もう途中で2回ねぐらい針折れましてね、でもなんとかたどり着きましたけど、一番最後の良さはこの形、リボンでキュッと絞った時の形の効果が一番出ますね。この横ポコってなってますよね。これがかっこいいんですよ。他の2つはスマートになりすぎちゃってるんだけど、なんかこの対象の差がですね、そこがすごく出ていて、雰囲気やっぱりあるんだなって言って、全部共通してはやっぱりカジュアル感がとても私の作る中では特にありますね。でももっと砕けた感じから見たらそうじゃないのかもしれませんけどね、こんな感じもすごく作っていて楽しくて、なんていうのかな、柄に遊び心があるって言ったらいいんでしょうかね。なんか肩肘張らないような感じの柄だったと思うんですよね。
という感じで今回はですねネイティブシリーズってことでネイティブ柄のものを私がチョイスしたの3つをね同じ型で作ってみるというのをやってみましたね。これで今回のネイティブシリーズ終わるんですけど次の予定はですね和柄シリーズっていうのをやっていきたいと思いますね。なんかですねちょっとコロナの関係でシーンの目的をタイトルにしたようなそのシリーズはちょっとなんかしばらくイメージ湧きにくいんですよね。やっぱり外に出かけるっていうことがねちょっと今ね自粛ですから、そうするとですね素材の別のとか特にそういうのを今回ちょっと中心にじゃあこういう時にこそそういうのやってみたいと思うのでちょっとしばらくですねそういうシリーズは色とか柄とかですね色とかですねそんなところに焦点を当てたもののシリーズになっていくかと思いますけれども、またいろいろどんどんやっていきたいとは思っていますのでよろしくお願いします。ではまた、ね、見てくださいね。ではどうもありがとうございました。